ち合わせはいたしません。お待たせいたしました。1番到着の列車は各駅停車長吉駅です。この列車は急行列車の待ち合わせはいたしません。大井町線各駅へ一番先に到着いたします。お急ぎのお客様は1番線到着の各駅停車長吉駅をご利用ください。本日はお急ぎのところ列車遅れまして大変申し訳ございません。降りるお客様が多くいらっしゃいますので、ホームドアの前を広く開けてお待ちください。ご乗車ありがとうございました。終点大井町に到着です。京浜東北線臨海線はお乗り換えです。大井町線をご利用ください。本日お急ぎのところ電車遅れまして大変申し訳ございません。折り返しすぐの発車となりますので、お近くのドアからお降りください。ご協力をお願いいたします。この駅先の発車は1番線各駅停車の地域です。大井町線各駅へ一番先に到着いたします。お急ぎのお客様は1番線停車中各駅です。ご利用ください。まもなく発車いたします。総合英語は違うかもしれない。ないでしょ。お待たせいたしました。発車いたします。ないでしょ、あんた。移動の授業。1番線ドアが閉まります。あんのかな。でも接しなかったよね。入学式。正式。なんか先生がさ、なんかロッカーの子持って帰るって言って普通に授業あるからさ、持って帰れなくない？私がすぐ入ってくるみたいな話になったらしくて、私大学の出たこともあるしさ、英検も今月だからさ、そんな暇ねえよと思ってさ、なんか若菜に迷惑かかってるとか言ってさ、若菜怒られてるし、若菜が怒ってたのザコにザコからすげえ叱られて、なんで叱られなきゃいけないの？
こ
お
スイッチ